選手ですからね。でもね、シュート打ったらね、これ入る可能性はいっぱいありますからね。そうですね、どんどん打ってほしいですよね。はい、もう積極的にね、どんどんプレーしてほしいなと思います。はい、今日の試合、もう何対何で勝ちそうみたいなのあるんですか、やっぱり。いや、あ、抜けた。張さんが裏抜けました。張さんが初めて裏抜けました。いやでも皆さんよくね、動けてますよね、そういう意味では。全然動けてないじゃないですか。本当に言ってます。久田コーチで動けてるんだね。あ、中田コーチも動けてる。中田コーチさんは動けてますよね。動けてますね。中にペナルティじゃないですか。ペナルティ、まだ現役ですか。まだ現役です。これは誰ですか。エースのジョーですか。さあ、この間を利用して、カズさんと、あれ、福西さんが蹴りますね。やっぱ自分でもらいましたから。もともとね、はい、フォワードですから、はい、得点力もありますから。ここはもう、入れ込まないんですね。もう福西さんに行こうと。いやいや、ぜひ決めてほしいですね。いやさんね、PK といえばです。はいはい、福西さん、おお、来ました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 。岡野さんの、岡野さん、岡野さん、岡野さん、あっ、福西さん、福チャンネル、ご自身の YouTube チャンネルで PK 対決をやってるんですよ。なので、もう PK は多分引退してから200本以上来てると思うんで。福西さん、ゴールの、はい、ちょっと俺のチャンネル見てないから研究不足。福西さんの YouTube のチャンネルを見てないからキーパー動いちゃった。なるほど。そしたら逆転。どうぞ始めてください、始めてください。ぜひチャンネルを見てくださいと。あの、夏のチャンネルは見なくてもいいですか。そうです、ね、夏のチャンネルはもう見なくていいですからね。いや、もう30万人以上登録しますからね。桃山さん、そんな話どうでもいいですよ。なんと後ろ見てください。 J リーグ副知事の原彦さん、そうそうそう、ね、だから今日も5時からやれるんですよ。あのね、僕琉球にいる時に18年、3時間ぐらいに試合したんじゃないかな。そうだと思います。すんごい熱かった。9番は舘澤君です。舘澤君もっといっていいよ。舘澤君、9番舘澤君もっと。福西さんのあのカバーですよ。いやー素晴らしい。福西さんのパス見てください。これいいよ。大げさじゃないですか。ちょっと大げさ、大げさ昔から関連だ。21番の人がパスミスしましたね。でもあのジョーンさん前半ね、あのいいポストプレーをいっぱい見せていただいて、僕ね、あの佐藤久人とね、はい、でやったんですけど、はい、彼ね、あの実は小さい頃から僕のことをよく見ててくれたみたいで、で一緒にで、ね、プレーしたかったですって言ったのに、テンション上がっちゃって。